こんにちは、お久しぶりです。ただいま成田空港にてメキシコ行きのフライトを待っております。いつもならね、ラウンジでこの時間はゆっくり美味しいご飯を食べるんですけど、プライオリティカードを忘れました。大失態です。持ってるかと思ってました。悔しい。というわけで、コンビニでね、最後のおにぎりとかを買ったんで、それを食べながら待ちたいと思います。で、髪もめちゃくちゃ長くて早く切りたいんですけど、メキシコ行ったらメキシコヘアになると思うので、それまで待ちです。ではまた行きましょう。行ってきます。アメリカはサンノゼ空港に到着しました。ついに未踏の地アメリカに足を踏み入れてしまいました。特段観光することもないんですけど、乗り換えのためにって感じですね。ここから次の乗り換えがターミナル、別のターミナルなので歩いて向かいたいと思います。なんかオンラインチェックインしてめっちゃ余裕かましてたんですけど、呼び出し食らって、イミグレーションタックスって言われて40ドル払いました。アメリカの空港にいて前途多難ですね。何はともあれメキシコに行きましょう。夜8時半到着しました。意外と夜を越せそうな感じの空港ではありますね。ATM でお金だけ下ろして、もうこの24時間ぐらいまともに何も食べてないので、まずはバーガーキングで、空港のバーガーキングでお腹を満たしてから市内、今日のホステルに移動したいと思います。これで300メキシコドル、2600円。キッズ、もう流しのタクシーには乗らないとインドで誓ったので、シャーナシウーバーで呼びました。街の中心まで20キロぐらいあるんで、ちょっとこの夜今10時ぐらいなんですけど、移動するのはちょっときついっすね。ホステル到着しました。11時ぐらいなんですけど、もうみんな寝てるってことで、ちょっとこんな感じです。おはようございます。10月24日3日かグアダラハラの朝です。本日はちょっと観光地っぽいところ、街並みをちょっと散歩しながらご飯を食べて、あとはどっか髪を切れるところがあればね、髪切りたいんですよね。目の前に見えますヤバめの建物がグアダラハラ大聖堂らしいっすね。すごい、ちょっと圧巻ですね。こいつを見ながらちょっとコーラでも飲みたいと思います。でですね、ずっと検証したかったちょっと一つの説があるんですけど、メキシコのコカ・コーラが世界一美味しいっていう説なんですけど、なんかどうやらメキシコは普通のコカ・コーラと使っている砂糖が違うらしくって、なんかメキシコのは一番美味しいんだってことで、ちょっと根拠は分かんないんですけど試してみたいと思います。です。コーラっすね。当たり前なんですけど、コーラっすね。人よりもだいぶ多くのコカ・コーラを飲んで生きてきた私なんですけど、特段がっつりとした味わいの違いっていうのはちょっと感じなかったですね。ただちょっと成分を見てみると、 100ml あたりのカロリーがね、こっちの方が低いんですよね。なんか日本とかで出回ってるコカ・コーラだと 100ml あたり47キロカロリーぐらいだと思うんですけど、ここがね 100ml で30キロカロリー、
なんでやや甘さ控えめ、まあ、って言われるとちょっと後味もすっきり、なんかベタつきが少ないような気もせんこともないみたいな感じっすね。こう見るとまた壮大ですね、大聖堂の中入れたんでちょっと入ってきたんですけど、まあ雰囲気にちょっと圧倒されつつ、そのやっぱ建築の中の様子はねすごいっすね、こう言葉にできぬ感動みたいなのはあります。急に市場っぽいところに来ましたね。ここでご飯食いたいな。なんかやや観光地向けなのかな、でも割とローカルっぽい人たちが多いんで、ここで食いますか。あいや、シンプルにここで食ってもいいんだけど、メキシコ初タコスです、この中ケチャップ、あ、グラシアス、ライムくれた、グラシケチャップみたいなやつとこれかけて食え的な感じでしたね。1個多分22メキシコペソなんで、まあだいたい160、70円ぐらいですね。早速いただきましょう。です、具がやばい、熱い、多すぎるんですけど、こぼれたやつを2枚目を使って挟みましょうか。いや1枚じゃ熱い、めちゃくちゃうまい。このフリット揚げ物はだいたい白身魚っぽいですね。で、初のタコスにしてはめちゃ良かったと思います。あらしゃ、さつまいもみたいなのがありましたね。これ行きたいな、これ行きたい。量り売りの焼き芋をいただきました、20ペソ160円ですね。でかっ、めっちゃ柔らかいよ、なんかザクロみたいなのあるな、これも行きたいな。ソルトとライムを絞ってもらいました。35ペソ、思ったよりちょっと高かったな。これなんだ、オリーブ、ちょっとわかんない。まずこの謎のフルーツ、野菜みたいなの行ってみましょうか。でもちょっと甘さに癖ある感じの夏目、梨、ちょっとわかんないです。続いてはこのどう見ても蜜だらけの焼き芋いただきます。うわ、あんま、めちゃくちゃ濃厚っすね。なんだろう、油で
焼く過程で油使ってんのかなってぐらい、ちょっとバターの香りもするような気がします。もうなんかこのまんまリアルスイートポテトみたいな味っすね。うま、まさにメルカドって感じの複合商業施設ですね。さっきタコス食べたところの2階と3階の部分なんですけど、めちゃくちゃいろんなお店があります。わ、この匂い、腹ごしらえも済んだので髪を、うわー、うさい、髪を切れるところを探してちょっとこの辺の辺りを歩いていきます。こことかめっちゃそれっぽいけどちょっと怖いな。スペイン語圏とはいえね、 Google マップでバーバーって調べたらなんかいろいろ候補出てきたんで、ちょっと近めのところに歩いて行ってみることにします。ちょっと価格帯とかわかんないんですけど、まあ切れるところで切れたらいいかなって感じで行きたいと思います。見えてきました、バンコク共通、あの赤白青がぐるぐる回ってるやつね。絶対これやん。150メキシコペソなんで、まあ1200円ぐらいですね。まあちょっとしっかりしてそうだし全然許容範囲なんで、ここで切っちゃいたいと思います。いざ潜入、いけるかな、切ってもらえそうです。写真持ってるか、多分そのしてほしい髪型あるかって言われたんですけどないんで、お任せでいきます。あのこれがメキシカンカット、すごいソフトリーゼントみたいにされたんだこの前髪切って、当然あのシャワーとかないんで、今髪がめっちゃついてて、やばいっすねこれ。作業自体はめっちゃ丁寧にやってくれたんですよ、めちゃくちゃバリカンでね。けどこれはちょっとですよ。こっちの反り込みとかすごい、ものすごくツルツルになってるんですけどね、これはちょっとどうしよう。スーパーで、サンドイッチと水を調達したので一回戻ります。ちょっとシャワー浴びたい。宿の前のこの通りとかめちゃくちゃ飛び火し、ちなみにここが今回の部屋、14人部屋ですね。私2段ベッドの下なんですけど、入るとですね、天井が低い、それだけがちょっときついです。今買ったコーラ、瓶コーラなんですけど、キャップがペットボトルの蓋っていうね、珍しい。おはようございます、クアダラハラは今日も快晴です。メキシコに到着してから3日目の朝なんですけど、喉を完全に潰してしまって声が全然出ません。多分乾燥にやられてるんだと思うんですけど、このまま体調崩さないように気をつけたいと思います。ではまた。本日の1食目はここでタコスを食べたいと思います。いきますか、喉が、タコスか分かりませんが来ました。ありがとうございます。喉がイカれてる以外は美味しかったです。ありがとうございます。右と左に2つの寺院があるみたいですね。
で街中に至る所にポリスがいるんですけど、ここにいるポリスはセグウェイポリス。日中はでも平和な感じですね。それにしても天気が良い。メキシコ独立の塔らしいです。かっこいい。また現在別の市場を、昨日いたとことはね、別の市場周りをちょっと散策してます。何や、電気メーター。これまたちょっとすごい市場に迷い込みましたね。お目当てのチュロス屋さんに来ましたが、だいぶ人が並んでますね。待ちます。ポラスっぽいっすねこれ。ポラス。ポラス、ヌテラにシナモンシュガーつけてもらいました。30ペソ、240円ぐらいですね。いただきます。熱々でめちゃくちゃうまい。グアダラハラ大聖堂を他の角度から見てますけど、いろんな角度から見てすごいいい感じですね。メキシコグアダラハラだけに限った話かもしれないんですけど、こんな感じで広場とか公園がめちゃくちゃ多くて、ちょっと座りたい、僕みたいな徒歩の旅行者にとってはすごいいい感じの街ですね。メキシコ独立の父、イタルゴさんの銅像です。歩き疲れたんで帰ってきました。喉の調子があんまり良くないので、アルコールとかまだ飲んじゃダメなんですけど、水いっぱい飲めばいいかってことで、でも疲れすぎて買っちゃいました。メキシコ来て初ビール、いただきます。サルこんばんは。グアダラハラ夜9時半です。メキシコでここまで夜で歩くのはやめてたんですけど、ちょっと今仕事終わりで軽くお腹も減ったので、買い物がてらちょっとお散歩してるっていう感じです。人がいない通りはあるんですけど、こんな感じで、真っ暗ってほどでもないので、そこまでの危険な感じはないのかなと思います。路地とかによってはね、危ないところもあると思うので、そういうところには近づかないようにはしたいと思います。ではまた。夜のチュロス屋に来ました。めちゃくちゃ大繁盛してますね。来ました、いただきます。見た目通りね、ミルク感強めで、スペインのビターチョコレートとはちょっと違うような感じですね。メキシコはみんな甘いものが好きなのかな。チュロスはやっぱめちゃくちゃ美味しかったです。夜道に気をつけて帰りたいと思います。ではまた。本日の晩食セットです。乾杯。モデロからだよね。おざっす。朝10時半グアダラハラです。今日はグアナファトっていう、別の違う都市に向かってバスで移動するので、これからバスターミナルに向かいます。バスの出発時間13時なんですけど、2時間半前
まあ、お昼ご飯どっかで食べながら向かっていければいいなと思います。とあと地下鉄っすね。地下鉄まだ公共交通機関乗ってないんで、地下鉄ちょっと乗ってどんな感じか見て行きたいと思います。ではまた。歩いてるとね、こんな感じで古い遺跡教会みたいなのが出てくる。そして至る所でサイレンを鳴らしながら警察救急車が走っている、そんな街ですね、グアダラハラ。